はい、リプラタクです。今日はね、ドラゴンボールね、ちょっとやってみます。ドラゴンボールレジェンズ。なんかこんな感じですごいですね。でなんかメニューとかあってこういう感じでなんかショップとか修行とかミッションとかこれいっぱいあるんですよ。でまあゲームなんですよ。そのなんだろう、まあ戦闘し戦いながらこうストーリーをクリアしていくっていうゲームなんですけど、ちょっとストーリーやってみようかな。で、ストーリー選んで、その後、どれやろうかなっていう感じで、こうやって選ぶ。じゃあ、こういう感じで、なんか敵がいるわけ。僕、まだ始めたばっかりなんで、あんまりないんですけど、とりあえずどれでもいいんですけど、どれしようかな。これやってみましょうか。で、この下にあるバトル、開始。で、なんかわからないけど、こう、持ってるエネルギーを使って、戦いを始める。すごい。で、ここで、キャラを選ぶんですよね。で、まあ僕は悟空。で、こいつ。選びます。フリーザもいるんですけど、まあちょっと始めたばっかりでキャラがあんまり揃ってなくて、悟空とかね。結構アップロード早いですね。始まった。こういう感じで左右に動けて、で、これで、いて、やべえ、攻撃してくるわ、こういう感じで攻撃して、技を、カードを押すと技が発生する。カードを押すとこういう技が出る。カード使えばこの気力が減っていく。カメハメハ直した。カード使うと気力が減っていくからね。で、これを押すと、なんかすごいのが出る。超強い。超強い。こういう感じです。リアルですけどね。リアルというかリアルすぎる。ファミコンの時よりかなりリアルになってる。昔ファミコンかなんかであったんですよ、ドラゴンボールのなんかゲームが。こういう感じでストーリーを進めていく。こういう感じですね。皆さんもぜひやってみてください。